わざわざウルダハまで足を運ばせてしまいすまなかったな。アラミゴの奪還がなった今だからこそ、折り入ってそなたに相談したいことがあったのじゃ。他でもない、ラウバーンのことでな。今でこそ査活衆の一人として、そして不滅隊の局長としてラツアンを振るっているやつじゃが、アラミゴの出であることはそなたも知っていよ。ゆえに祖国アラミゴを取り戻した今、帰国を望むのが当然と思っておったのじゃが、ラウバンメはアラミゴの情勢が落ち着き次第ウルダハに戻ると当然のように語っておる。無論ラウバンはわらわにとって誰よりも頼りになる重臣であり、右腕とも言える存在、いてもらわねば困るくらいじゃ。じゃがこれでも長い付き合いなのでな、わらわにだけは分かってしまうのじゃ、奴の瞳の奥にひとかけらの迷いがあることが。ウルダハへの残留か、アラミゴへの帰還か、どちらの道であるにせよ、ラウバーンには迷いなく後悔なく歩む先を選んでほしい。いつまでもわらわが頼りないままではラウバーンも心のままに動けはしないであろう。わらわは真の意味で自立し、女王としての務めを果たさねばならん。そのためにもこの目と耳で世界を知りたいのじゃ。少しばかり付き合ってはもらえぬか。ありがたい、恩に切るぞ。では少しばかり変装していくゆえ、表で待ち合わせるとしよう。
しましたぞ。でかした。次はわらわの番じゃな。そなたが手にした優勝賞金を持って。そなたも鎖葛衆の仲間入りじゃな。我が力と知恵のすべてを捧げましょう。我らが女王陛下とウルダハに幸あれ。